أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم この聖クラーンの説において、神様は明確にあることをしました。それは何かというと、善行の高い水準を得ることができるのは、自分が最も好むものを、愛しいものを神様の道のために費やすことによってです。そしてさらにその詳細を述べながら、ある箇所で約束されたメシアはこう述べています。あなた方は真の善行、つまり救いを与えてくれるような真の善行を得ることはできません。しかし、自分が最も好ましいもの、自分の好む富やものを神様の道のために費やすことによって得ることができます。また別の箇所では、富との愛着はいらないとも述べています。神様はこう述べています。ランタナルベラハタトンフェコメマトヘプ。つまりあなた方は善行を得ることはできません。しかし、自分が最も好むものを神様の道に費やすことによって得ることができるのですと。不必要なもの、あるいは無駄なものを費やすとしても、それを善行したということは言い切れません。なぜかというと、善行の扉は狭いからです。ですから覚えておいてください。不必要な無駄なものを費やしたとしても、その扉に入ることはできません。なぜなら、ランタナルルベバトヘブンメマ、トンフェクンメマトヘブンとあるからです。つまり自分が最も好むもの、愛しいものを費やさない限り、自分が愛するものという地位を得ることができないからです。もし苦痛や困難を背負うことができないのであれば、そして真の善行を実践しないのであれば、いかにして成功することができるのでしょうか。教友たち、聖なる預言者サラサラムの教友たちは何もせずにこの地位を得ることができたのでしょうか。彼らが持っていた地位をですね。世俗的なことを得るために、世俗的な地位を得るために人々は様々な苦難や困難を背負います。そしてそうすることによって、心の平安を必ずしももたらすとは限らないような地位を得ることができます。しかしそのために人は努力をします。ですから考えてみてください。ラジオラーホアンホンというこの地位ですね。聖なる原者の共有が持っていた、それは心に平安、そして精神に安らぎを与えるようなこの地位をサハーバーたち、教諭たちは簡単に得ることができたのでしょうか。何もせずに得ることができたのでしょうか。決してそんなことはありません。神の喜びという、真の喜びというものは、一時的な苦難や困難を背負わない限り得ることができません。ですから、神様の喜びのために、
苦痛や困難を背負う人たちに幸あれ。なぜかというと、永久的な恒久的な喜び、平安というのは、この一時的な苦痛や困難の後に得ることができるからです。ですから、これがこの富を費やすということへの真意であり、そして約束されたメシアが神の印の基づいて私たちに植えたいものです。育みたいものです。ですから、これは神の恩恵です。一人一人のアハマディア信者に対してですね、そのアハマディア信者が一人一人そのことを理解して、そして自分の富を神様の道のために捧げた人たち。自分たちが必要としているにもかかわらず、自分の出費もあることがあるにもかかわらず、アハマディア信者の大多数の人々は、この神の道のために、信仰のために捧げるのです。たくさんの例があります。つまり自分の必要な出費は横に置いて、まず自分の信仰、宗教のために犠牲を捧げた人たちです。私は今日世界の経済的な状況は悪化の一途をたどっています。そして特に発展途上国においてです。先進国にも以前のような状況ではありません。つまり簡単に物が入手できたと。しかし、その戦争が起きています。ヨーロッパでもウクライナとロシアの戦争が続いていますが、この戦争がヨーロッパの経済状況を悪化させています。ですから、発展途上国の方が大きな影響を受けていました。そしてこれらの国では政治家の汚職があるがために、それもゆえんして経済が悪化しています。しかし、それにもかかわらず、アハマディア信者たちは自分たちの金銭的犠牲をどんどん極めています。多分世俗的な人から見れば、これは理解しがたいものかもしれません。しかし、強い信仰を持っている人たちは、この犠牲の結果、私たちは神様の祝福を得ることができると知っているからです。11月の最初の説教は皆さんもご存知のように、タリケ・ジャディードの新年度が毎年発表されます。そのタリケ・ジャディードにいくつかの出来事を述べたいと思います。ラホール支部の婦人部の代表は私にこう手紙を綴りました。ある支部に私はタリケ・ジャディードの、寄付を促すために言われました。この支部というのは中間所得者の方々が多くいる。そして私は、躊躇していました。恥ずかしさもありました。つまり彼女たちすでに多大な犠牲を払っているのに、私たちは何を促せばいいのかと。しかし私を入れたからそうするしかありません。しかし私は驚きを隠すことはできませんでした。なぜかというと、私はその女性たちが率先して犠牲を捧げていたからです。金銭的な犠牲です。そして所得が低い人たちも積極的に考えられないほど、そして止める人は考えられないほど金銭的犠牲をしていたのです。何十万ルピーを現金で支払ったりとか。そしてある報告書が送られてきましたが、その報告書には自分のジュエリーや宝石を売った人たちのリストがあります。二代目カリフ、レタランノがこのタリケ・ジャディードの発表したとき、始めたとき、その中に制定された条項の一つの条項はですね、その女性たちがする金銭的犠牲というものがあり、その条項には、その新しいジュエリーのセットや宝石などを買わないように、買ったとしても少ないものにするようにと書いてありました。つまり、すでに自分が持っているもの、宝石やジュエリーであったりとか、持っているにもかかわらず、これ以上買ってはいけないというと、それが大きな犠牲になります。そしてその時も女性たちは金銭的犠牲をし、また今日も一刻
一カ国だけではなく、この西洋諸国においても自分の宝石やジュエリーを費やし、すべてをチャンダに支払う人たちもいます。そして新たなジュエリーや宝石を買って、またそれを神様の道のために費やします。このように彼女たちは約束されたメシアが述べたように犠牲をなしでは得ることができない喜びを得ようとしているんです。また貧しい人たちも自分の身を切って寄付する人たちがいます。そして大多数はすぐに神様から報酬を受け取り、そしてその支払った金額よりも多くの金額を全く予想だにしないところから与えてくれるのです。そのような人たちの出来事をいくつか述べたいと思います。しかし、それと同時に私は、そのように所得が高い人にも、そこか、この出来事から学び、自分たちの犠牲の水準を高めるように呼びかけたいと思います。二代目カリフは自分の説教において、貧しい人たちの中には、自分の月収の 35% を寄付する人たちもいます。しかし、所得が多い人は 1% も払わない人たちもいます。貧しい人たちの中には、自分の月収の 100% を寄付する人いますが、所得が多い人は 1% もしない人もいます。ですから、その貧しい人たちが払う 100% の金額は、所得が高い人の 1% よりも少額かもしれませんが、彼らは非常に高い犠牲の精神を持っているんです。ですから、このように富がある人たちは、自己生産しなければなりません。なぜかというと、神様はツケを取っておかないからです。神様が聖句欄で述べたように、700倍あるいはそれ以上の報酬を与えてくれるからです。実際に支払った金額よりも。ですから、この犠牲を、神様の一のために金銭的犠牲をした人たちの出来事のいくつかを述べたと思います。そうすることによって彼らの信仰を分かり、そして神様はいかにすぐに報酬を与えてくるからも分かります。ギニビサウという国において、アフリカの国の一つですね。そこにはマフムードさんという方がいます。彼はバイクのメカニックをしていますが、タリケ・ジュディーの、呼びかけがあると、彼は自分のポケットにあったすべての金額を取り出し、それは1万フランでありましたが、すぐに寄付しました。しかしその時、彼の息子のお嫁さんが来て、その買い物のためのお金を彼に要求しましたが、彼はすでにそれ全額をタリケジュディに寄付するために決めており、それを支払ったため、しばらく待つようにと言いました。すると、息子のお嫁さんは帰っていきました。これからどうすればいいのか、どのように買い物のお金を工面すればいいのかと心配しているとき、役所から電話があり、すぐに役所に来るようにと言われました。彼が役所に行くと、あなたは去年、役所のバイクの修理しましたが、私たちはまだ金額を修理代を払っていませんでした。すると役所は10万フランを彼に支払ったのです。彼は10万フランを受け取ると帰宅し、そして自分の家族を呼び、見てください。神様の道のために費やすことによって祝福があったと。全く予想だにしなかった頃から神様は与えてくれたと言いました。またフィジーという国の宣教師さんはこう手紙を綴っています。イシュバークさんという方がいますが、彼は旅の途中、タリケ・ジャディの前回の説教をハズールのですね、聞いたと言っています。そしてその出来事を様々に聞いて、彼は大きに感化されてそれらの出来事にです。そして旅の途中でタリケ・ジャディの担当者に電話をし、自分が支払うべき金額を2倍にするようにと言いました。彼はビジネス商売をしていますが、報告書が完成されると彼の収益は前年と比べて2倍でした。
すると彼によりますと、この2倍に、収益が2倍になったのは私たちの努力ではなくて、単に神様の祝福であり、そして私がその支払うべき金額を2倍にしてから神様が与えてくれたと言いました。また、モスクワにいる宣教師さんによりますと、キルギスタンのモスクワに14年以上住んでいるキルギスタンからのメンバーがいます。彼は以前からよく金銭的犠牲をしていました。彼は1年前からこの金銭的犠牲のハズールの説教を聞いた後、もっと金銭的犠牲をしたいという気持ちが芽生えて、そして彼は日給の 10% をチャンダーとして支払うようになりました。サドカであったりとか、チャンダーであったりとかです。それをずっと1年以上続けています。そして宣教師、関東の宣教師が変わると、彼はもちろんロシア人の気質であるため、キルギスタンからですが、一番最初に聞いた質問は、今まで通り毎日 10% のチャッダーを払っていいかと聞いたのです。ですから、これが約束されたメシアがアーマディア信者に植えた革命というものです。また、タンザニア支部の代表はこう手紙を綴っています。地方にある一つ支部がありますが、そこにはモハマド・サニーさんという方がいます。彼は会社で勤めていました。しかし会社が損を出してしまい、そうすると上司が、全すべての会社員を減給すると言いました。しかしその月はタリケジェディと支払う最後の月でありました。しかし彼は自分がこの直面している困難を決して担当者には言いませんでした。あらわにせずに神様を信頼しながら、信用しながら自分が支払うべき金額を支払ったんです。すると次の日、上司から電話があり、彼は言及されないと言いました。他の彼の同僚たちは言及されましたが、彼はそのまま全額を受け取ることができます。彼によりますと、彼は私がそのタリケジェディと寄付したおかげであると述べています。またマラフィという国があります。そこに地方支部にある高齢者の女性の方がいますが、彼女は畑仕事をして生活を工面していましたが、タリケジャディに支払うべき金額を支払うことができずにいました。そしてリマインダーが送られると、彼女は他の仕事先も見つけようと試みましたが、採用されることはなかったです。しかし彼女はある日、モスクで礼拝を捧げて帰宅すると、孫から連絡があり、孫が彼女に、3万5千チュアリシカを送金してくれたと、仕送りしてくれたと。彼女は非常に喜び、すぐに宣教師さんのところに行って、支払うべき金額を支払いました。そして神を感謝していました。つまり無事に支払うことができた。彼らは貧しい人たちですが、とても慎重に、そして気にかけて支払っています。またタンザニアにあるマリエムさんという方がいますが、ムアレムさんから電話があり、そのタリケジェディの残りの金額を支払うようにと促されましたが、家に出費がいくつかあり、家には1万シリングしかありませんですが、それを全額タリケジェディに支払いました。しかし、その日に神様は私に10万シリングを
与えてくれたと言っています。これはすべてこの寄付の祝福だと言っています。またギニアビサウという国があります。ある新規回収者のウスマンさんという方が述べていますが、彼は様々な家庭的な問題を抱えており、そして商売も、どの商売を始めてもうまくいきませんでした。彼はある日夢で、ウスマン、定期的に継続的に自分のチャンダを支払うようにと声が聞こえてきました。彼は次の日、宣教師さんのところに行くと自分の夢を聞かせました。すると宣教師さんは彼にタリケジェディや他のチャンダについていろいろと教えてくれました。それでウスマンさんはすぐにタリケジェディの寄付をして、そして他のチャンダのリストも作って定期的に継続的に彼は支払うようになったのです。するとウスマンさんは自分のチャンダを定期的に継続的に支払うようになると、すべての商売がうまくいくようになり、そして家庭的な問題もすべて解決されていました。彼によりますと、それはタリキジェディーや他のチャンダを支払うことによっての祝福によってこう起きたのだと。このようにして神様は、この新規回収者も助けてくれるのです。このようにして神様は何のお金も必要としません。しかし、それは信者たちに報酬を与えるためにそうするのです。そして、オーストラリアの宣教師さんが手紙を綴っていますが、ある青年が10年以上チャンダを支払っていませんでした。すると彼に、その金銭的犠牲の祝福についていろいろ話すると、その青年は支払うようになり、タリケジーとワクジーも支払いました。するとある日、彼から電話があり、彼曰く、私は仕事で昇進があり、全く予想だにしていなかったと言っています。これは神様の道のために費やすことによって起きたことだと述べました。そして10年以上支払っていませんでしたが、もうこれ以上絶対に、怠ることなく支払うと言いました。またガンビアにある村ですね。そこにもウスマンさんという方がいますが、セクリタリケジェディの担当者が、そのチャンダーを促すと、これはただ、もちろんこれは基金の呼びかけではありますが、ただお金を支払うだけではなくて、それを支払ったことによって知識を増やすこと、また布教をすることもそれに含まれているのです。先日私が、アンサールホダームから誓いも取りましたが、それを念頭に置いて、私たちはタブリーグをもっとしなければなりません。ただ、金銭的犠牲をして、義務を終えたのではなくて、タリケジュディの目的の一つはタブリーグでもありました。そしてこれが最大の目的の一つでもあったのです。彼によりますと、彼は非常に感化されて、そして私は米として教会に参加するだけではなくて、彼はその時までまだベートしていませんでしたが、アーマディア信者になっていませんでした。タリキジェディの目的が分かると彼は、ベートして教会に参加することを決めて、そして1500ディラシーの約束もしました。そしてそのチャンダを支払った後、彼は自分の中に大きな変化を生まれたといい、そしてイスラムとイスラム教ではない人たちにも、そのアハマディアを広めるようになり、チャンダも定期的に払っているそうです。また、ガンビアからある女性が手紙を綴りましたが、私がチャンダを支払うようになってから、私は自分と自分の子供の中に大きな変化を感じ取ることができます。そして神様が一つ一つの私たちの必要を満たしてくれると感じることができます。そして神様の道のために、善行すること、犠牲を払うことは、神様の様々な祝福を受け取ることになります。また、ギニコナクリというアフリカの国があります。そこの宣教師さんたちは、カマラさんは手紙を綴っていますが、彼によりますと、そのチャンダを集金するために様々な村を訪問していましたが、ある女性に、彼は5000ギニーを
取り出し、そして神様に祈ったと言います。神様よ、私はこのお金しかありません。これをあなたの道のために費やす。どうかこれを受け入れてくださいと言い、彼女はその金額を寄付しました。彼女はまだ新規回収者であります。またその宣教師さんたちが、村から戻ると、その5,000フランを支払った女性から連絡があり、私はこの神様とした取引に大きな恩恵があったと。あなたが去った後、親戚を通じて私は8万フランを受け取ることができ、それは私が支払った金額よりも非常に大きなものです。また、ギニコナクリという国から宣教師さんが手紙を綴っていますが、ジャルさんですね。タリケジャディ月間の時に、ある村、コンタヤという村がありますが、集金のために行くと、新規回収者、シェフ・イマムさんが3万フランをタリケジャディのために支払うと約束していましたが、それを促すと彼曰く、私は3万フランしか今はないと、家にはないと言い、しかしそれを神様の道のために費やすと言い、すると次の日彼から電話があり、神様が私の犠牲を受け入れたと言いました。それは何かというと、まだそのチャンダを支払った数時間が経った頃、私の息子が3万フランを、30万フランを仕送りとして送ってくれたのですと。この出来事の後、私の信仰は非常に強くなったと言います。つまり、その集金されるチャンダというのは神の道のために費やされているのです。そしてこのようにして神様が報酬を与えてくれたこと、なぜ神様が報酬を与えたのかというと、その犠牲は決して無駄にはならなかった。またカザフスタンからのメンバーが一人綴っていますが、彼は定期的に継続的にチャンダを支払っています。6月になると、私は仕事をクビになり、そしてすべての退職金は払われて、今年金暮らしをしています。そして彼は病を患ったために高い薬代、出費があり、私は非常に心配していました。そして次の日、彼は自分のクレジットカードをチェックしようと。もちろんクレジットカードには何もありませんでしたが、なんとなくチェックしようと思ったそうです。チェックすると、驚きを隠すことができませんでしたが、クレジットカードには10万以上の現地通貨があった。彼は非常に神様に感謝して、それとそのクレジットカードを会社を問い合わせると、そのクビになった退職したその会社が送って送金したとそうです。なぜかというと、その前の雇用主が彼が非常に信頼して熱心に仕事をしたために送ってくれと言います。またマレーシアから、これもタリキジュディの祝福と言います。マレーシアにいるワクラさんというメンバーの方がいますが、彼によりますと、私の個人的経験から基づいて、私は2016、2017年に現地通貨で1000を支払うと約束しましたが、彼は非常に生活に困窮しており、商売がうまくいってなかったため、どのように支払うか非常に心配していました。しかし、その金額を私は常に神様に祈っていました。もし私の動機が正しいなら、そしてこの教会が真の教会であるならば、神様が絶対に何とかしてくれると。彼は支払うべき金額、日の前日にですね、彼は収入があり、その1000、現地通貨で1000を受け取り、何も考えない私はすぐに担当者のところに行って、この1000を支払いました。すると、この出来事の後、私たちの動機が正しいなら、イスラムの発展が動機である。このようにして神様は様々な、手段を通じて私たちに祝福を与えてくれると。ですから、これこそが遠い国々に住むアーマディア信者たちの
誠意なのです。このようにして神様は彼らの信仰を強くして、教会の真実性も明らかにするんです。またドイツの友人の一人が、メンバーの一人が、彼は自分が勤めてたフォーラムで経営が悪化した今、仕事収入も少なくなりました。彼は様々なこのタリケ・ジャディの出来事を聞いて、500ユーロをさらに支払うと約束しました。神様に。神に誓いました。そして彼はハズーに祈りの手紙を祈りをしたりもしていました。神様の祝福があり、彼はタリケ・ジャディ支払うべき金額を追加で600ユーロを支払うことができたのです。そしてフォーラムから電話があり、前のフォーラムをやめて私たちのフォーラムのために勤めてくれるのであれば、1000ユーロ多く支払うと言いました。すると彼は考えた後、この新しいフォーラムで就職することを決め、そして前のフォーラムを辞めたために、3ヶ月間、毎月2000ユーロを分割して支払うということも、約束してくれて、金土日も休みになると。このようにしてタリケ・ジャディードを多く支払うことによって、金額が多くなっただけではなく、このようにして金曜日に金曜礼拝を捧げるできるようになりました。また、コートジボワールの宣教師さんによりますと、タリケ・ジャディードの寄付について、ある村の老人が、彼は非常に貧しい人でしたが、彼は非常に生活に困窮していましたが、彼は200、300フランも支払えば十分だと思っていましたが、彼は家に行き、自分がその金額を持ってきたではなくて、自分の息子も連れてきて、その寄付をするように言いました。彼は2000フランを寄付し、これは非常に彼にとっては大きな金額でありましたが、彼の息子も500フランを支払ったのです。これが富への愛着よりも神様の喜びを優先する結果なのです。またセネガルのという国がありますが、アフリカの。そこの宣教師さんによりますと、あるメンバーが非常に貧しくはありますが、誠意ある人であり、妻が病を患っており、その薬代のためにお金がありましたが、お金がなく、友人から借金をして薬代を買おうとしました。しかし、礼拝の時間になり、ミッショナルに行き、礼拝を捧げると、宣教師さんに妻が病を患っていることを教えて、そして、ムアリムさんは自分の話を始めて、そしてタリケジディの話をしました。つまり、妻が病気であるということを言う前に宣教師さんが話を始め、タリケジディについて話しました。すると彼は非常に大変な状況にあると。そして2日か3日以内にそのタリケジディードを支払うと言いました。なぜかというと、今薬代を買うために借金をしたからです。彼はミッションハウスを後にすると、数分経った後に引き返して、ミッションハウスを出た瞬間に彼は、宣教師さんがせっかく促してくれたので、私は非常に罪悪感を感じて、この5000フランをタリケジディに支払ってください。私は何とかして必要な薬だけ買うといい。そして彼がまだミッショナウスを出て薬局に着く前にですね、ある電話がかかってきて、それは、私はベッドを作りたいので、5万フランをあなたに送金するので、あなたの妻が良くなった時に、私のベッドを作ってくださいと言いました。そして残りの残金もまた後で支払うという。彼は薬局に行くどころか、ミッショナウスに戻ってきて、そして宣教師さんにこの今起きた出来事をすべて話しました。このように寄付した、チャンダを支払った祝福によって神様がこのような必要以上の報酬を神様が与えてくれたと言いました。またセネガルからまたもう一つの出来事がありますが、宣教師さんによりますと、ある誠意のあるメンバーが、ワグンさんですね。タリケ・ジャディード。1万フランを支払う約束をしました。そしてタリケ・ジェディの月が終わりに近づき、まだ
支払うべき金額が残っていると促すと、彼はその時お金を持っていませんでしたが、私絶対にその前に支払うという、その自分の服を売り払ってでも絶対に支払うと言いました。そして彼は数日後に私の家に来て、タリケジュディのチャンダを受け取ってくださいと、彼は非常に心配しており、そして娘から仕送りがあったので、私はそれを支払いたいという支払いに来ました。このように誠意のある人たちが私たちのジュマーティいて、またニジェールという国がありますが、そこの支部の代表はこう手紙で綴っています。ある宣教師さんが、彼の妻は家政婦、主婦でありますが、自分の収入はありません。そしてタリケチェディードは、その夫である宣教師さんが払っていましたが、その妻がそのことを知ると、今年度は私は自分で支払いと言い、そして8000、現地通貨で8000支払うと言いました。それと宣教師さんはどのようにあなたは支払うのですかと問うと、神さんが私の犠牲を受け入れてくれると言い、そして全くそのようなことがありました。それは近所の女性が彼女を訪れて、もしあなたが裁縫ができるのであれば私の服を縫ってくださいと言い、それと一緒に現地通貨で3000を支払ってくれました。そしてその3000はすぐにタリケジャディに支払い、そしてその後もたくさんの仕事を受け取ることができ、簡単に残りの分も支払うことができたんです。このように第2代目カリフの時代にタリケジディが始まった時に、女性たちは私たちはすぐにこのような金額を支払うことができないと、5ルピーであったりとか10ルピーであったりとか、この時に見せられたその犠牲の精神というもの、今日も受け継がれているのです。そして何千マイルも離れた人たちにその犠牲が育まれているのです。カリフの説教やカリフを声を聞くことができますが、そのような媒体がないために映像を見ることはできない。しかし、このような精神が宿っているのです。また、セネガルからも一人の説教師さんが綴っていますが、アバクンダという支部があり、彼は家畜を何頭か持っており、タリケジディでは何であるかと宣教師さんに問いました。彼は新規回収者であったため。それと宣教師さんがタリケジディについて詳細に彼に教えると、そして最近はこのタリケジの月間でもあると教えました。それと彼の父はお金持ちでありましたが、金銭的犠牲はあまりしていなかったと。しかし、モルビたちは媚び売っていたと。そして彼は父親が亡くなったと、たくさんの家畜を遺産として受け継ぐことができましたが、今までそこまで金銭的犠牲を支払うことはありませんでした。宣教師さんが教えると、彼は牛と羊を2頭の牛と羊を何頭か神の道のために費やしました。数日後彼は夢を見て、それは何かというと動物たちに感染病が広がり、どんどん死んでいるっていう夢を見ました。彼はその夢を見て非常に心配になり、彼の家畜たちが死んでしまうのではないかと心配しました。すると、神よ、私の家畜を守ってくださいと祈り、するとその夢の中で声が聞こえました。タリケジャディタリケジャディのおかげであなたの家畜は守れると言いました。するとある紙を見て、すると目が覚めると、彼は宣教師さんに電話をし、夢を話しました。宣教師さんは、このあなたに渡した領収書を見てくださいと。その領収書にはビスミラヒラフマンディラヒムとあり、その下にあなたの名前があります。それ以上は彼は読めませんでしたが、そしてタリケジャディのチャンダと書いてありました。ですからこのように、私がこの領収書を見て夢を掛け合わせて、私の信仰を強くするためです。このようにして神様は様々な方法で信者を導いてくれる。シアンガというタンザニアに村がありますが、そこの宣教師さんによりますと、ある新規回収者の一人が、ラマザンさんは支払う金額を約束しました。彼は畑仕事をしており、雨が降らなかったため、作物が収穫があまりありませんでした。
彼は非常に心配していました。つまり自分がどのようにその払うべき金額を払えばいいのか。するとある友人から電話があり、彼は長い間、何も連絡がありませんでした。私はあなたに、送金をすると言いました。すると、その送金であなたは自分の買い物ができると。彼はその金額を受けるとすぐに担当者のところに行き、自分が支払うべき金額を支払い、そして追加で何支払いもしました。そうすることに、このようにして神様が私を助けてくれるんです。その金額を払うように。ですから、これが彼らの犠牲の精神、水準なのです。新規回収者であっても、見てください。人々は非常に迫害をしていましたが、このようにして神様は新規回収者の心にこの犠牲の精神を植えてくれたのです。そして報酬も与えてくれるのです。この迫害を加える人たちはこの灯火を消すことができるのでしょうが、神様が灯した灯火です。彼らが迫害者がどんだけ危害を加えようと、どんだけ努力しようと、彼らは私たちを止めることはできません。破滅させることができません。このような犠牲の精神を見せながら、教会はどんどん発達していってます。このタリケ・ジュディが始めた2代目カリフが始めたのは、それは何かというと、その当時、四面楚歌の状態で、政府の役人ですら、迫害者たちの手助けをしていたのです。ですから、タリーケ・ジャディードの目的の一つは、タブリーグをして、布教をして、ジョマートを、教会を広めること、そして世界中の様々な国に、すべての国にイスラムの旗を掲げるというのが目的でした。そしてそれは、このアハマディア教会を、通じて、自分の信仰、犠牲の精神の水準を高めているのです。その実例を示しているのです。たくさんの出来事があります。すべてをここで包括することはできません。タリケ・ジュディに関して、またさらに述べたいことがありますが、歴史的な背景ですね。私が述べたように、たくさんの迫害が起きていました。様々な目論見が行われていました。アハラーリ一派は全力をかけてアハマディアを世界から消すと唱えていました。カディアンを完璧に破滅させると言っていました。約束されたメシアの生物もすべて取り壊す計画を立てました。そして政府もこの迫害者たちを手助けしていました。つまり騒乱を消すどころか沈静化させることから彼らの手伝いをしていたので、そのような状況下で2代目カリフは教会にこのプログラムを、この運動を与えたのです。もちろん金銭的犠牲はそうですが、これは1934年の話です。11月にいくつかの説教を行い、その時に様々な背景を述べて、なぜこの運動を始めたいのかと述べました。そしてまだ全ての詳細を述べていませんでしたが、誠意ある人たちはいかなる犠牲も伴わないという手紙を書き始めました。すると、二代目彼は非常に喜び、私がこの詳細を述べるのはなぜかというと、様々な犠牲をするために、教会が心構えを持つようにと。そして女性や子供たちもその心構えを持つようにということでした。男性だけではなくて、女性たちも自分たちの責任を理解しなければならないと述べています。一人一人のアハマディア信者にとって、必ずとはいうものではありませんでしたが、様々な人が誠意を見せました。そして1934年に、そのファンドの発表し、私たちは、その迫害を加える人たちにレスポンスしなければならない。で、それも同じような暴力や騒乱のやり方ではなくて、布教をすることによって広める。なぜかというと、敵対者、この迫害者たちは私たちがしっかりタブリーグを布教していなかったから、そうすることができなかったの。
しっかりと計画を立てたタブリーグをすることができな結果、この迫害者たちは勢いづき私たちに迫害をしているのです。私たちが世界の隅々にまでアハマディを広めるという努力をしなかったからです。するべき形ですることができなかったからです。その時、この教会にこのプログラムを与えて、自分を改めると同時に、犠牲の精神を高めることに注意を向けて、そして特にこの金銭的犠牲への注意も促しました。そして3年で27,000ルピーを集めなければならないということを決めました。しかし、この誠意ある人たちで溢れるこの教会の人たちは、このカリフの呼びかけに対して呼応し、わずか1年で10万ルピーを集めることに成功したのです。そしてその時のジョマートの教会の金銭的状況を見ると、これ非常に大きな犠牲でありました。1銭2銭を支払う人たちもいたほどですから。つまり自分の身を切って犠牲を払うという、この精神を神様は受け入れたのです。そして、世界中へと様々な布教の活路が切り開かれ、この犠牲は彼らのだけにとどまらず、今日もこのような様々なこの私が述べた出来事を通じて見ることができます。ですから、この人たちはこの金銭的犠牲を払いましたが、宗教のために様々な宣教師さんたちが遠い国を訪れ、拘束された人たちもいます。二代目カリフはまず、この運動を10年としましたが、だんだんと増え、そして10年が終えると、様々な良い結果がもたらされ、そしてさらにその犠牲をしたいという人たちの要望に応えて、さらにその年数を増やし、これが永久的な、継続的なものになりました。そして今日私たちはこの神様の助けを見ていますが、これはこの初期の人たちの犠牲のおかげなのです。それを神様が受け入れてくれたのです。そして今日も、たくさんの新規回収者たちは夢を通じてなど、この運動で金銭的犠牲をする注意が促される。私がこの出来事を述べている。この初期の人たちの犠牲のおかげで自分たちの先祖のこの犠牲によって、その子孫たちも今日、このような犠牲を継続する努力をしなければなりません。そして神様が施してくれた様々な祝福を、報酬を見て、もっと自分も犠牲をしなければならないという精神を養う必要があるんです。ですから、この初期の人たち、このタリケジェットに参加した人たちは5000人でありました。そして、4代目カリフが始めたこの呼びかけですね。その彼らの子孫たち、子供たち、彼らの犠牲を続けるために、彼らからもその金額を始めた。そして私がこの5つ目のオフィスの発表したときに私もそれを呼びかけました。そして神様のおかげで、そしてこの最初の第1のオフィスですね、その10年の周期を終えると、2代目カリフは2つ目のその周期の発表をしました。そしてそれに次のまた新たな人たちが発表があり、その2周期目は19年とされ、つまりそこから一つの周期が19年と定められたのです。それに基づいて3つ目の周期が始まったのは3代目カリフの時代に始まり、そして19年、1964年に始まる予定でしたが、2代目カリフの病のせいで、それを発表することができず、3代目カリフは、私がこの、3つ目の周期の発表したいと述べました。しかし、それは2代目カリフからのものであるとし、そして神様が私にもその報酬を与えてくれるといい、そして1966年にその発表がされましたが、しかしそれは始まったのが1965年11月とし、そして1985年に
この4つ目の周期が第4代目カリフの時代に始まり、そしてその19年、それが続くと、この4つ目の周期が続いて、2004年にこの周期が終わると、私がこの5つ目の周期の発表をしました。そして今日、この19年、周期が終わったのと同時に私は6つ目の周期の発表をしたいと思います。そして新規回収者、そしてその間に生まれた子供たち、あるいはどの周期にも属さなかった人たちはこの6つ目の周期に参加することになります。ですから、オーガナイズする人たちも自分たちのジョマーってそれを始めてください。2代目カリフが新しいこの2つ目の周期の発表したときに、つまり2つ目の周期の後、タリケ・ジャディードは3つ目、4つ目、5つ目の周期が訪れて、そして私たちはこの金銭的宗教のために犠牲を捧げ続けると言いました。私たちが宗教信仰のために犠牲をやめたとき、そして5つ目の周期が終わり、3つ目の周期も終わった。4つ目の周期も終わった。5つ目の周期も終わった。6つ目の周期も終わったと。そして7つ目の周期も終わったと。私たちはいつまでこのような犠牲を続ければいいのですかという人たちが生まれたとき、私たちどこかで区切りを打たなければならないという人たちがいます。これを言う人たちっていうのは、自分たちの精神がもう乾いてしまい、信仰が弱まってしまい、そして私たちは人たちの言うことであり、私はこのタリケジリの周期が永久的なものであり、そして空の星を数えることができないように、このタリケジディの犠牲というものを数えることができないものになるでしょう。預言者がハズレット・イブラヒームに、あなたの子孫を数え切ることはできないという。そしてイブラヒムの預言者イブラヒムの子孫はたくさんの、宗教のために犠牲を払いました。ですから、このタリケ・ジャディのこの周期っていうのは、宗教のための犠牲であるため、それは数えきれないほどのものになり、そしてイスラムとアハマディアを強くするための大きな事業となるということです。ですから、この考えを伴って、一人一人のアハマディア信者は、自分たちの犠牲の精神を高めなければなりません。どうか神様が、この犠牲をどのように報酬を与えるか、私はその出来事を述べましたが、これは神様が生きている証拠であり、これが神様からの運動であるということがわかります。また2代目について、ワシヤットのシステムと結べながら、こう述べています。ですから、このように、ワシヤット制度のシステム、ワシヤット制度と結びつけて、タリケ・ジャディについて詳細を話されました。タリケ・ジャディのシステムというのは、この運動というのは、これは私は自分の言葉で述べている。これはある意味ハースとして使われています。つまりそれによってワシヤの制度も強くなるということです。これが犠牲をするという基盤になり、つまりこれが前進となり、石膏部隊のようなものです。つまり、この偉大なあるシステムが後にやってくるというものです。それがワシヤ制度というものである。ですから私が述べたように、このナザメワシヤ制度に参加する、ことを促したために2005年に私は言いましたが、ワシヤ制度というものは、ナザメカラファット制度も深く結びついているのです。そして、ワシヤ制度のおかげで犠牲の水準も高まるんです。ですから、その前に、このタリケ・ジャディのシステムがあるという、そしてそれには注意を向けなければならないということです。ですから、それに注意を向けて、神様は、このジョマットの中でも、富のある人たちの注意も促されるように、もちろん注意、まだもっと必要です。もちろん、その所得が多い人も注意を向けていますが、もっとまだできることがあるので、それをするようにしてください。もちろん、貧しい人たちは私が言ったように、すごく高い水準を保っています。ですから、所得が多い人もそれに注意を向ける必要があります。前年度の私は参加者を数を述べたいと思います。
私たちが見たこの結果、良い果実というのは、まずカディアンやインドの一部しかにありませんでしたが、しかし今、神様のおかげで220カ国に広まり、そしてモスクの数は9300であり、ミッションハウスの数は3400以上であります。そしてたくさんのモスクは今建設中であり、ミッションハウスもたくさんが建設中であります。宣教師のやムオッレムの数は合計して5000人近くであります。これも増えています。神様のおかげで、セクラーンの翻訳も様々な国でされ、77カ国に翻訳されています。そして、冊子やパンフレットも多数出版されており、様々な言語で翻訳もされています。そして、他にもたくさんのことがなされています。タリケ・ジャディードを通じてです。もちろん他のチャンダもそれに含まれていますが、タリケ・ジャディードも大きな役割を果たしています。神様のおかげで、私は新年度の発表をしたいと思いますが、タリケ・ジャディードの89年度が、10月31日に終わりを迎え、そして新年度90年目を私たちは迎え入れることになります。この年、神様のおかげで、アハマディア教会は17.2ミリオン英国ポンドを寄付することができました。前年度よりも74万9000ポンド増えた計算になります。このような世界状況下でもですね、ドイツ支部は世界中の支部よりも群を抜いて第1位となりました。この基準をドイツ支部は保っています。通貨が下落しました様々な国で、パキスタンにもそうですが、しかし一人一人が自分の金銭的犠牲の水準を高めました。ドイツ、パキスタン以外の順位ですね。私が述べたように、ドイツがいつも通り1位であります。そして2位がイギリス、3位がカナダですね。順位が上がりました。アメリカが4位に下がりました。そして5位は中東支部の一部です。そして7位がオーストラリア、6位がインド、7位がオーストラリア、8位がインドネシア、そして9位がまた中東の国の一つの支部であり、10位がガーナであります。ガーナでも通貨が下落しましたが、しかしガーナ支部は、その基準を保ち続けています。そしてまた小さいジョマートで顕著すべきは、アイルランド、モリシャス、オランダ、マレーシア、シンガポール、ジョージア、カザフスタン、そしてアフリカの国々では、ガーナ、モリシャス、ナイジェリア、ブルキナファソ、タンザニア、ガンビア、ウガンダ、リベリア、シエラレオネ、ベニンなどがあります。参加者の合計は16万3700人以上です。そしてギニカのアクリ、ジャマイカ、キルギスタン、ザンビア、ネパール、ガーナ、ケニア、タンザニア、コンゴ民主、コンゴ、ナイジェリア、セネガル、コートジボワール、そして中東支部の一部、多くの参加者があります。ドイツの最初のトップ10の支部は、ローデンマークとケイ、ピーセンバーグ、ベネブルク、ノイス、ネダーコーラン、マディアバード、フォルザインの支部があります。そしてアマーラトだとハンブルグ、そしてフランクフルト、グスグラウ、ヴィスバーデン、ゼッセンバーグ、リシュテッド、ウェルゼルハン、モールフェルデン、ダウンステッド、マンハイムなどのジョマーテが、そしてイギリスの最初のベイトルフトゥ、イスラマバード、ミッドランド、マッセッファザル、そしてベトレサンです。そしてイギリス支部の大きなジョマートは、フォーナム、ウェスターパーク、サウスチーム、イスラマバード、ウォルソー、エッシュ、ギリンガム、アルデシャードサウト、イブ、レッドフォードナウト。そして小さいジョマートは、スペンベリー、スウェンデセン、ノーテンウェルス、ニューポート。カナダの
アマラトのはウォーンが1位で、そしてカルガリー、ピースブリッジ、バンクーバー、ミシサガ、そしてトロントです。小さいジュマートはカナダですね。ハミルトン、アルトン、オタワ、イースト、ブレッドフォード、イースト、ハミルトン、ウェスト、モントリオール、ウェスト、ウィニペック、リジャイナ、ロイドミニスター、アビスフォードなどです。アメリカのトップ10のジュマートはメリーランドが1位であり、ノートヴィルジニア、ロサンゼルス、セトル、シカゴ、シリコンバリー、デトロイト、ヒューストン、オシコシ、ノージージャージーが続きます。サウトヴィルジニア、セントラルジャージー、そしてダラスです。インドの1位がラホール、そして2位がラブアー、そして3位がカラチです。ディストリクトだと1位がフェスラバード、そしてグジラワラ、グジャラート、ウマルコート、ヘドラバード、ミルプルハース、ロードラ、バーワルプル、コーティアザード、アザード、カピーシュ、そしてジェラムです。そして集金額について、アマルタシップラホール、アマルダルゼカルラホール、アマルアジザバードカラチ、アマルムガルプール、ラホール、ムルタン、アマルベイトルファザル、グジラワラ、コエタ、ピシャワルであります。そして小さいジュマートは次の、これがチールワンダコール、シアバシン、カリアン、ピンディバゴ、ダルファザル、ナワーザバード、アリプール。インドの州別はケララ、タミルナド、カルナティック、テレンガナ、ジャムカシミール、オディシャ、パンジャブ、ベンガル、デリ、マラストラ。そして集金額の合計はコンビルナド、タミルナド、カディアン、ヘイドラバード、カリカット、ミンジェリ、メラパラム、ベンガロール、コルカッタ、コロライ、ケラングです。オーストラリアの最初の5つの支部は、メルボルン・ロング、ボーレン、メルボルン・ベルベック、マーティン・パーク、ペンリット、ペレット、エデレッド・ウェスト、キャッスル・ヒル、ビスベン・ローガン・イースト、ペラマタ、メルボルン・クライド、これらが5つの10個の支部です。神様がこのらの犠牲を支払った人たちに多大な報酬を与えるように、そして以前にも増して犠牲を支払うパレスチナ人たちのためも祈ってください。決して忘れないでください。女性や子供たちが虐げられます。どうか神様が彼らに救いを与えてくれるように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر